ご視聴ありがとうございます。いろいろな情報をお届けいたします。よろしければ、チャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。雨漏れ修理を行います。左側のフロントサイドステップが錆びて穴が開いているので、錆キラーと不織布で修理していきます。
このまま1日乾かします。不織布で補強します。
乾きましたので、さらに不織布で補強します。このまま1日乾かします。乾きましたので、ダイソーの強力エポキシボンドで補強します。
固まったので紙やすりで削ります。
形が整いました。ブラック塗装を行います。パーツクリーナーで脱脂します。
ブラック塗装が終わりました。このまま1日乾かします。最後までご視聴ありがとうございます。いろいろな情報をお届けいたします。よろしければ、チャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。